8、天ぷら、 <튀김 S 2> 一般的な大衆食堂に行けば食べられます。一般적인대중음식점へ가면먹을수있어요。天ぷら定食、튀김정식。天ぷら定食。定,定食では次のものが一緒に出てきます。 天ぷら튀ン、天ぷら。ご飯パ、<ッ>ご飯。漬物ャッチャガっち漬物。味噌汁天ちゃんこ味噌汁。天ぷらのソース튀ンソース。 天ぷらのソースのことを日本では天つゆと言います。튀김을찍어먹는간장을일본은맛간장이라고해요。天つゆ、맛간장。天つゆ。塩をつけて食べるときもあります。소금을찍어먹는경우도있어요。塩、塩 <금> 塩、 天つゆの中に大根おろしやおろし生姜を入れて食べる場合もあります。ティーゲンソース안에무간것이나생강간것을넣어먹는경우도있어요。大根おろし。大根おろし。おろし生姜。おろし生姜。 揚げ物、揚げ物油で揚げた料理を揚げ物と言います。揚げ物その中で水溶きした小麦粉や天ぷら粉をつけて揚げたものを天ぷらと言います。그중에밀가루나튀김가루에물을넣어반죽한の는天ぷら라고해요。天ぷら テンプラら。天ぷらの代表的なものがエビ天、かき揚げです。ティギムで대표적인게새우튀김、野菜튀김이에요。小麦粉や天ぷらを水溶きしたものを衣と言います。ミルカルな튀김へ루에물을넣어반た한것을衣라고해요。エビに 衣をつけて揚げたものをエビテンと言います。酢を付けて揚げたものをエビテンと言いまエビを付けてセウたもエビテン。野菜を細く切って衣でまとめて揚げたものをかき揚げと言います。ナチを粗얇게썰어서튀긴거를かき揚げ揚げ 야채 튀김 か기야게 식재료에 직접 고무기를つけて 식재료에 밀가루를 묻혀서 토이타 계란을 찍게 달걀을 풀어서 거기다 묻히죠. 소렌이 코まぶして揚げたものをフライと기에 빵가루를 묻혀서 튀긴 거를 일본에서는 フライ라고 해요. フライ、フライ、フライ。エビに小麦粉をつけて、卵をつけて、パン粉をつけたものがエビフライです。えビフライ、せおてぎエビフライ。アジに 小麦粉をつけて、卵をつけて、パン粉をつけたものがアジフライです。アじフライ。あじフライ。アジフライ。じゃがいもをゆでて、かんじゃがいものをつぶして、うけさ、丸めたものに、 どんぐらけ、はんたうめ、こむぎこ、き卵、パン粉をつけて揚げたものをコロッケと言います。みるかる、だいげある、ぱんかるをむ쳐すきげものをコロッケとだこます。コロッケ、コロッケ、コロッケ。韓国のように、周りに衣がついている場合は、コロッケパンになります。 한국에서 말하는 코로케는 튀김옷이 두껍잖아요. 일본에서는 그걸 코로케 빵. 코로케 예, 빵이라고 해요.日本で 코ッ케といえば 일본에서 코로케라고 하면, 오かずです. 반찬이에요. 반찬으로 해서 밥이랑 같이 먹는 것을 생각해요. 코로케 대식도いうのもあります 코로케 정식도 있거든요. そして、周りに衣がついているものは、それはパン屋さんなどでコロッケパンとして売っています。韓国式コロッケはコロッケパン이き때문에、パンカケー에서팔茹 <noise> でて潰したジャガイモでできたコロッケを、ジャガイモコロッケと言います。狭さを受けん감자로만든コロッケんじゃコロッケ라고하죠。ジャコロッケ。 じゃがいもコロッケ。そのじゃがいもコロッケをカレー味で作ったものがカレーコロッケ。かんじゃがいもコロッケへカレー맛을더첨가한게カレーコロッケ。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 じゃがいもとその他の野菜を一緒に混ぜたものを野菜コロッケ。 또 이ms 감자에 다른 여러 가지 야채를 추가시켜서 만든 고로케를 야사이 고로케라고 하죠. 야사이 고로케, 야채 고로케, 야사이 고로케. 크림 고로케 고로케 소스で作った 고로케를 크림 고로케. 또이 m 크림 소스로 만든 고로케는 크림 고로케라고 하죠. 크림 고로케, 크림 고로케, 크림 고로케. 키위 茹でて潰して丸めたものをカボチャコロッケと言います。ほばが狭さを受け만든コロッケ는カボチャコロッケ라고하죠。カボチャコロッケ。ほばコロッケ。カボチャコロッケ。コーンクリームソースで作ったコロッケをコーンクリームコロッケと言います。コーンクリームを넣어서コロッケはコーンクリームコロッケ라고하죠。 コーンクリームコロッケ。ココーンクリームコロッケその他にジャガイモに肉を混ぜたものが肉じゃがコロッケ。이제여러가지를만들수있죠。감자에고기를넣어서만들면감자고기コロッケが되고요。油で揚げたばかりの ものを揚げたてと言います。ギルメ튀겨서막나온거를揚げたて라고해요。揚げたての天ぷらやフライ、コロッケは美味しいです。巻튀つけのティギムやフライ、コロッケは美味しそう。やっぱり揚げたてが美味しいですね。よし 、네 、巻きつけり揚げたてが美味しいですね。 八、天ぷら。天ぷら定食。天ぷら。ご飯。漬物。味噌汁。天つゆ。塩。大根おろし。おろし生姜。天ぷら。エビ天。かき揚げ。 フライ、エビフライ、アジフライ、コロッケ、ジャガイモ、カレー、野菜、クリーム、カボチャ、コーンクリーム。やっぱり揚げたてが美味しいですね。